そうじゃないんだね。でよく神様の臨在を感じたって言い方します。今日の礼拝は聖霊様の臨在が満ち溢れていたねっていう言い方するよね。臨在っていうことは何か物質的なものじゃないし、でもそこにいるような感じがするっていうんでしょ。でそれは臨在はリアリティとなんです。今日は神様のリアリティを感じたね。御言葉にリアリティを感じたね。聖書を読んでる時にいつもと違ってリアリティを感じる言葉が来ますね。その時それを我々はレーマと呼んでるわけですけど、神様が私に向かって直接に語られたことは、神はね、リアリティという形でしか存在できないんですよ。体がないからね。で、御子っていうのはその父が形をとって現れたんでしょ。そして人々が彼を見た時にそこに父を見出すんです。私を見た者は父を見たのである、ね、だから彼はリアルなものなんです。わかる？このリアリティが宿ったものなんです。ワンはものって言うんですよね。もの、これはこっちのものでも、ものっていう日本語は2つ漢字が書き方があって、こっちのものでもこっちのものでもどちらも通用しますけど、ね、キリストの場合はどっち？こっちでしょ、ね、リアルワン、リアルなお方、このリアリティが宿ったお方なんですね。じゃあ聖霊は見させる働きなんですけど、これを表すにはどういう単語を使ったらいいと思う？そうですね、動詞です。リアライズ、させるという意味です。悟らせるという意味ですね。分からせる、つまり見させると同じことです。分からせる、このリアリティを感じさせる、来させる働きね。そうするとこのリアリティ、リアル、リアライズという名詞と形容詞と動詞という変化をさせることによってうまく説明したのではないかなと思うんですよね。これは例えばの話ですよ。私が考えた例えばの話ですけど、こういう捉え方ができるんじゃないかなと思うんです。で、今日のピリピ書の話に戻りますけども、こういった理解があるとして、霊と魂の区別というものは本当にそういうわけで大変な面がありますね。で、私たちは霊において、霊がいつも大事です。で、ヘブル書の今5章を開いてもらいましたけど、それ以外のところにも霊と魂を区別するということが出てくる箇所があるんです。神の言葉は小硯とボネットの間を剣のように分けるように、霊と魂の間を切り分けるという夢のことがあるんですけども、神の霊馬が望んだ時にこの2つが初めて感覚として分かるという意味ですよね。神の霊馬だけがこれを感じさせる、つまり聖霊だけがこれを切り分けることができるという。このようにして普段このことを区別することが非常に大事で、そして魂よりも霊の思いの方が、霊の考えの方が大事だということを言っている。今日不思議なのはね今日の箇所は、今のは前段階の理解で、今日の大事なことはこの2つが同時に出てくるんです。そして霊において一つ、そして魂において一つって両方言ってるでしょね。今日パウロが言いたいことは、あなた方は霊を一つ霊においてまず立つ、そして魂を一つ魂の中で奮闘する、戦う、頑張るっていう意味ですよね。これ面白いんです。こんなこと書いてる箇所、ここの箇所しかないんです。面白い箇所なんですね。で、まず立つということは今まで話したこととも同じです。私たちが立つべきところは魂じゃなくて
必ず霊へ帰らないといけない。私の思いが魂の思いじゃないかどうか。魂の思いで選択しちゃいけませんよ。魂の思いで何か行動を起こしたりしちゃいけません。それは間違いますからね。このことがいつもクリスチャンのまず第一に大事なことです。私たちはいろんなことを決定するときに決定しなきゃいけないことがありますが、神様の御心は何だろうと思います。それが霊の中に来る答えをキャッチしないといけない。だけど私たち多くの場合は感情に流されて、これが自分の感情に合うからね、あるいは知性で考えてこれが一番合理的だからね、あるいは頑固な意志を捨てきれずに俺はこの方針で行くんだ、いつもそうだったから、そうやって左右されやすいんです。これを全部捨てて一度白紙にするの。2章に出てきますが、イエスはご自分を無にされたと書いてますが、無にするの。一度無にしないと霊が活発にならないんです。神は無において霊の中から語ってるんですけど、魂の雑音が聞こえると全然聞こえません。だから魂の思いをどんなに良くても全部捨ててしまう。そうすると霊の中にはっきりと湧き上がってくるものがあります。この訓練が必要ですね。これやってみると簡単です。自分を十字架につける、無にするということをやってみたらすぐに分かるようになります。さっき目に見える環境に騙されちゃいけないって言ったよね。目に見える環境、そして合理性、感情、自分の意志頑固さ、それによって失敗するクリスチャンだったんです。そんな話いっぱいあるんですけど、今私が思いついたのはね、私が昔奉仕した教会の長老さんですけども、会社の経営者でした。そして自分の後を継ぐ人を探したときに、いろいろ探して、ついに、ある方が見つかった。でその方、彼の願いはクリスチャンの経営者に継いでほしい。その社長さんもすごく熱心な方でね、親父さんの代から引き継いだそのお店をお菓子を作る会社だったんですけども、小さなお店をその息子さんの代で大きくして、もう全国に工場ができてね、青森から、南の方に5つの工場を持って、その業界で5分の指になるのまで成長させた立派な人です。でその経営方針がもうクリスチャンの経営方針にのっとってね、神様の栄光のためにやるんだという方針を崩さない、儲け主義じゃなくてね、それで自分の牧師をいろんな工場にお招きして従業員たち集めて礼拝をしたりしてね、御言葉で教育したりして、そんなことをやってたりして、それは祝福されて急成長したわけですよ。で自分の後を継ぐ人もクリスチャンであってほしい。でも日本はクリスチャンあまりいないんですよね。そんな中で現れたんです、そういう人が。で、クリスチャンがいいと願っていたから、これは御心だと。ところが、同じ業界に非常に祈りの深い、また予言的な能力もある人がいたんですが、私の中の友達だったんです。私のためにもいろいろ祈ってくれる人だったんですけど、その人が祈ってみて、良くない啓示を受けたんです。あまりないようにね。それであの人はやめた方がいいよと、詳しくは言いませんけど、幻を通して、その人の裏の生活というんでしょうか、裏の顔というんでしょうか、そういうものを見せられたみたいだったんです。そのことを話して、こういうものを見たから私はやめた方がいいと思う。しかしその信玄も退けて、クリスチャンだね、クリスチャンが日本で見つかるなんてめったにないんだから、それと任せました。目に見える状況だけで決めたわけです。その人になった途端に経営方針が変わりました。儲け主義に変わったんです。そして1年後には赤字になりました。それから2、3年して完全に倒産しました。全部なくなりました。霊で判断しないからそうなるの。
合理性とか感情とかそういったものに私たちの決断が神様の啓示は霊の中にいつも降りてくるというか湧き上がってくるんです。霊の中で私たちが耳を傾けないといけないわけですね。地位超意は世の中の人もあるわけです。世の中の人は合理性でものを考え、感情によって動き、自分の意志や頑固さによって道を決めるでしょ。だけど神の御心は霊の中に来る。ですから霊の中に立つってパウロはまず言います。いいかい、霊に立つんだよってね。そこまでは今までのメッセージと同じです。ところが今日のメッセージが変わっているのはそこで終わらない。彼は一つ魂で奮闘せよと言うんです。これはどういうことなのか面白いことですけど、今度霊が一つになったらいいですか、魂の領域でも一つになってほしい。つまり魂の領域ではまた分化が起き分割しやすくなるんですね。例えば私が霊の中で何かを感じたとします。メッセージを準備しててね、ある感動が来て、霊様分かりました、じゃあ明日のメッセージをこういうことを語りましょうっていうなんかインスピレーションね。そうです、インスピレーションという言い方が一番正しいんです。霊とインスピレーションが深い関わり。そうそう、インスピレーションという言葉が一番的確な言葉なんですけど、インスピレーションとして我々はこれを霊と接するんです。神はインスピレーションとして来るんです。インスピレーションをもらうんだけど、これをもらっただけじゃまだダメで、これをいいですか、私が今話しているのは言葉で話すし、理屈が通ってなきゃいけない、論理が通ってなきゃいけない。これ何かを説明するためには例え話も必要です。いろんな形でこれが分析されていって、ある形、これが入り口で、これが中盤で、これが結論という、そういう起承転結のようなものも必要ですし、インスピレーションという形で来た時は丸ごとボーンと来るわけ。だからそれを今度は細胞分裂していくように細かく分かれていって、ある形に整えていかないといけないけど、それは魂が起きますんですよ。合理性の部分とかね、人の感情に訴えるとかね、意思を促すとかね。だからこれがいらないって言ってるわけじゃないんです。ですからこれも必要ですね。これをすることによって初めて現実世界の中に何かが展開されていくわけです。我々が創造的クリエイトな技を行うには両方が必要です。インスピレーションだけじゃダメなんです。もらっても発明家がインスピレーション来ても、これをじゃあどうやってするかは彼が考えるんだ。バネを使ってこれをつなごうとかね、いやいやゴムの方がいいなとか、この原理をどうやってこれが回転するためにはどういう原理使えばいいんだろうっていうのはもう完全に彼の知性なんですよ。最初のインスピレーションはボーンとくるけどね、それと同じなんですよね。今説教の例えで言いましたけど、私たちが生きていく上で人生とはクリエイトしていくものなんです。作っていくものなんですが、霊だけじゃダメで、この魂の部分も大いに活発にフル回転してやっていくから今までやってきたんですよ。わかるね。だから魂で奮闘しないといけないんです。クリスチャンは神様祝福してください、祝福してくださいって言ってるだけで、ああ祝福されたーで終わりじゃなくて、展開していかなきゃいけないんです。ね。でもこれが逆転しやすいんですよ。これがないのに最初からここで頑張るんです。それは世の中の人と同じでしょ。そうじゃなくて、まあ座れ、座って祈るね、全部空っぽにしろ。そして神様がお前に何をくださるか、ね、くださったら行動が出てくるね。これは世の中の人と違う。だけど芸術家とかいう人たちや、発明家とか学者とかも同じですが、インスピレーションに従事する人たちはこのことをかなりよく知っています。特に芸術家、インスピレーションが来なければ自分は何もできないことをよく知っている人たちです。だからそれを待ち望んでほしいんですから、来ない来ない。
その苦しみは私もよくわかります。クリスチャンはみんなこれがないといけないんですよ。世の中の人でさえそれを知っている人たちがいるけど、クリスチャンはなおさらそうです。神様からの霊感をいただくとき、すべてがクリエイティブ、創造的に豊かになるんです。それからあと私たちの頑張りがあるんです。努力があるんです。努力しなくていいわけじゃないんです。だからよく恵み恵みって言いますけども、じゃあ恵みなら何もしなくて棚からぼたもち式にいつもぼたもちが落ちてくるのを待ってればいいのかっていう反応が出てくるけど、それはこれが分かってないからです。いいえ、私たちは努力もします。だけど恵みっていうのはこのインスピレーションに支えられて、これが推進力になって自分の背中を押してくれるんです。だから楽です。そういう努力とその推進力がない自分から推進力になっていく努力は苦しいです。クリスチャンになってもあまり円熟してない人はこのところで空回りしてるんですね。それで創造的でなくなる。でも神様は私たちがクリエイティブな創造的な人生を送ってもらいたいと思って、だから応援しています。だから神は霊の中で語るんです。それを恵みというんです。私たちはこれを訓練して、そしていつも奮闘していく。努力家でもあるクリスチャン、努力するクリスチャンでもありたいところですね。じゃあこれで今日のメッセージを終わります。お願いします。天のしでる神様、ありがとうございます。私たちが救われる以前よりももっと開放的になり、自由になり、そして深くなり、そしてクリエイティブに生きることを与えてくださっていると思います。私たちは霊を与えられていますから、ますますこの霊を使って活発に主と交わって、この霊を清めていただき、霊の中をいつも純粋に保ち、主との深い交わりと語りかけをいただくことができるように導いてください。ありがとうございます。ありがとうございます。どうか一人一人今日まかれた御言葉を心に受け取って、日常生活の中で豊かに実らせるように水をやり育って、それが幹が伸びて枝を張って、実を結んでいくように大きな木になるように祝福してください。今日まかれた御言葉が豊かに成長する木のようになることを望みつつ、イエス・キリストの皆によって感謝して祈ります。アーメン。